どうも、万世の梅村です。こんにちは。こんにちは。今日紹介するのは、もう早速、もう僕も履いちゃってるんですけど、こちらユハのシンセティックレザーパンツです。お、いいっすね。これ見えますか？ちょっとこっちから映そうか。あ、ありがとうございます。こんな感じです。まあユハが数シーズン、まあ、展開してるシンセティックレザーを使った、まあ、レザーのパンツですね、うん。まあ、前回とかはフレアがありましたよね、うん、フレアがあったんですけど、今回はこの形は、テーパードのタイプでございます、はい。なので結構、まあ、フレアとまた違ったクリーンな印象が特徴的ですね、はい。結構まあ合わせてる、まあ今も着てるのがこれユハの、まあ、ウォッシャブルウールのタートルネック、まあたびたび動画で登場してると思うんですけど、こういうシンプルな合わせでもパンツが非常に映えます。俺たちもレザーパン大好きですもんね。いや、もう僕たちも大好きなアイテムです、このレザーパンツで。今回まあレザーはシンセティックっていうことで結構扱いが楽です。うん、結構本革と比べて、まあ人工的に本革に非常に近い風合いに寄せてるので、ケアなんかも楽ですし、結構水とかもかなり強いので、レザーパンちょっとまだ持ってないなっていう方とかでも1本目にすごい持ちやすいパンツではないでしょうか。そうね、価格帯も結構安いしね、うん。これで 39,600 円なので、うん、非常に手が出しやすい1本ですね。でかつユハのパンツは非常にラインが美しいので、うん、はい、もう本当にパンツがよく売れるブランドですよね、ユハは。そうね、めちゃめちゃ売れます。大人な感じっすよね。ユハのパンツの、まあ、今回のパンツの特徴なのはこの2タックのところでウエスト周りにゆとりを持たせております、うん。結構ここの膨らみっていうのが結構伝わるんじゃないでしょうか。そうね、履きやすそうだよね。結構タックインのスタイルなんかも非常にしやすく、かつ若干 のストレッチ性があるので、うん、非常に履きやすいです。なるほど。この見た目以上の履きやすさ、これはぜひ店頭で試していただきたいところですね、うん。で、スタイリングなんかで言うと、まあ、こういうのにクラシカルなジャケットのスタイル、ジャケットと、まあ、こういうレザーパンツのスタイル、こんな感じのスタイルだったりとか、まあ僕好きなのはフージーとかでですね、こうカジュアルに合わせてみたりとか、うん、まあ、こんな感じでもすごい、フージーとかラフなアイテムじゃないですか。そういうのも引き締まって結構見えるので、うん、クラシカルだったりカジュアルだったり、どっちでも非常に使いやすいアイテムです。なるほどですね。いやー、いいね。いいですよね。こう、まあ、よく僕たちが履いているような細身のレザーパンとはまた一味違うテーパードのレザーパンツ、うん、ぜひこれ店頭であるうちに試していただきたいですね。そうね、はい、ユハはこのシリーズ人気で結構早いからですね。なかなかね、やっぱ店頭とかに視聴者の方で来れない方とかもいらっしゃると思うから、こういう、まあ、サイジングだったりとかね、質感をちょっと動画でね、こういうような感じでお伝えできればなと。確かに。で、一応ちょっと言ったらですね、僕履いてるのが今回からサイズ展開があってサイズ2というサイズを履いております。はい。で、今まではサイズが3と4のサイズ展開だったんですけど、今回からちょっとカメラ回していただいてる流星さんのちょっとお願いもあって、僕はデザイナーさんの竹中さんにですねサイズ2作ってくれと言ったら作ってくれましたっていうサイズ2のサイズです、はい。僕が 170cm なんですけど、サイズ2で体重は、体重が僕が今 55kg ぐらいですね、はい。結構痩せ型です。サイズ2で非常にちょうどいいです。うんうん、いいですね。大体の方サイズ2とかでいけちゃうんじゃないですか ね割とウエスト周りもともと緩く作られてるので、うん、そう、意外とこう幅ね、サイズ2と3であれば幅広い方にしっかりとフィットできるのではないでしょうか。そうですね、ゆるっと履きたい方はサイズ3なんかでちょっとあえて大場目に履いたりとかしても、うん、いいんじゃないかと思います。いいですね、はい。それでは今日はユハのシンセティックレザーパンツの紹介でした、はい。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。